分とか120分とか出してよと。しやすいかなと見ております。ただですね、明日になりますと、また秋雨前線の活動が活発になるため、明日はね、最新の見解ですと、また日中を中心に広く雨が予想されております。明日も強く降る雨ではなく、しとしととした雨なんですが、明日はね、雨が降るとかなり肌寒くなりそうなんですね。雨が降っている間は21度くらいということで、明日はね、薄着しすぎずでお過ごしいただけたらと思います。そしてあさって水曜日はまた晴れ間が戻るんですが、木金土と秋雨前線と、そして台風14号が近づくということで、またお天気崩れそうなんですね。その台風14号なんですが、今現在強い勢力で東シナ海を北上中なんですが、明日から、木曜日頃にかけて、上海付近にもほとんど停滞すると、ほぼ動かないということで、ここでですね、勢力としては弱まりそうなんですね。土曜日、日本海に進む頃には、おそらく温帯低気圧に変わって進んでくるということで、近畿地方、台風として直撃することはないため、大荒れにはならないと見ております。ただ、木ユニとスーパーサイトであります。車高し。車の下取りを考えてたよ。下取り車高しのサイトで、そうなに、たくさんの買い取り店を比べてみなきゃ。何それ素敵。そう、450万人以上が車高しで車売りました。たった1分、ユーの車のことを入力すれば、最大8度の買い取り額が浮いちゃう。わかった。あとは一番高いところに売ればいいってことね。コングラチュレーション、大正解。車を買いたいなら、車高しで検索。車高しカービュー。及川浩司初版ネタ伝説の1999年のオリジナル版がこの秋復活。ダイナミックな中に繊細さを持つ及川浩司のベストオブショパン、10月31日日曜午後2時、ザ・シングリーホール。全席指定4000円、予約は ABC ピアノ。ニオスコ、このコーナーはライオンと長谷工グループがお送りします。さて今日は一般紙はお休みでしてね、もうすぐ駅売りとか、それからコンビニ売りとかね、こういうふうなございますが、駅売りでございました。今日は朝から JR 大変なことになってますよね。最初菅野あたりでなんか人と接触したとかっていうので、止まって、そこからどんどん広がって尼崎姫路間ぐらいだったのが、今ですね、東はもう前原